満州国吉林省大日向村に開かれた実りの全盛会。自信満々、その見客に物言わせてのマラソン競争。一面に咲き誇るそば畑、それに続くコーリャン畑、タバコ畑、かぼちゃの畑を走り抜ければ稲の穂波も豊か。今年は建国以来の大豊作。お兄さんたちに負けるものかと、かわいいおかっぱに目隠しで探り当て競争。食料確保に戦う満州国の実りの秋を喜ぶ楽しい姿である。